紫工具箱と医療キット2つずつでこれちょっときついんちゃうかこの試合。オッケー。これ地下に釣れたのでかいし、これいけんちゃうか。お、来とるわ。これやったろ。これやったらもう勝ちみたいなとこあるよな。お、ここ投げへんのかい。おかしいやろって。オッケー。これもダウン。3ダウン。4ダウン。釣っていきましょう。起きてるぞ。おい。おかしい。お前ら。乗る。ここは乗り越え。オッケー。ここもいますよね。もう逃がしませんよ。ありがとうございました。